夏ごとに美味しくなるみたいな。めっちゃ飲んでみてるよ。あ、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。10秒前です。はい、あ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 、 FEC チューンドFEC チューンド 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 FEC チューンド。どうもー、森光です。タイガです。きんぴらごぼうです。よろしくお願いします。今日はオリンピックの日です。いえ、待て待て、違うでしょ。もうオリンピック終わったからさ、あと4年後だよ。あー、そうでした。あと4日後です。え、なんでよ。オリンピックのスパン短すぎでしょ。ちなみに今日のスポーツはマラソンです。え、全然俺の話聞かんな。まつげの長い女性がマラソンで優勝いたしました。いえ、マラソンの結果もう出たばして、まつげの長い女って誰よ。優勝者には金メダルの代わりに100均の鉛筆とウサギのストラップをあげます。しょぼさよや、国背負って頑張ったのにそれな。そして次のスポーツはレゴブロックです。レゴはスポーツじゃないだろ。レゴを遠くまで投げられた選手が優勝です。いや、ブロックの意味ないやし、投げるなら砲丸とか円盤でいいやし。お、なんと、まつげの長い女性が優勝いたしました。だからそいつ誰だわ。金メダルの代わりに100均のノートです。100均で済ませるな。それではまた4日後のオリンピックで会いましょう。こんなもオリンピックはもういいよ。どうもありがとうございました。はい、ということで始まりました。 FEC チューンの木曜日、きんぴらごぼうのきんきんぴらぴらお星様ラジオ。オープニング漫才でこんなオリンピックはって言って一番最後のところ、ね、大事なところで。オリンピックってなんだろうと思いますけども、うん、始まりましたね、はい、FEC チューンの木曜日、きんぴらごぼうのきんきんぴらぴらお星様ラジオ。はい、この12、13時から1時間生放送ですのでよろしくお願いいたします、はい、自己紹介しましょうか。早い。僕たちはですね、沖縄のお笑い団体演芸集団 FEC という事務所でお笑い芸人やっています、きんぴらごぼうの金城大河と、今日は人差し指がかぶれています、きんぴらごぼうの富川森光です。よろしくお願いいたします。お願いします。かぶれたんだ。そうそう、なんかやったちょっとごめんちょっと待って、ちょっと待って、ごめんね。ちょっと僕今ちょっとあの森光のこの姿が見えるんだけど、うん、はいはい、このスタジオのこのマイク立てこんなえげつない角度でスタンバイさせるかな。直角にね。これ見えるかな、見えるかな、これツイキャスとか見てる人分かる。えげつねえ角度で持ち方で言ったら、あのあれだよ、堂本剛とかが持つようなこんなんかこう角度つけてマイクスタンバー捨てるような、ごめんね、ビジュアルがすごい。俺はもうこれが好きだから、ね、選手もちょっとそうだったよね。そうそうそう、なんか選手もだったんだけど、うん、選手はなんかそこまで来なかったんだけど今なんだろうな、すごい今このマッチングの仕方が半端じゃなかったから、ね、帽子もかぶって触れさせていただきましたけど、はい、で手がなんで触れて、あ、晴れてかぶれてる、かぶれてな、そうそう、トイレ掃除したんですけど今日、はいはい、なんかサンポールみたいなのあるじゃないですか。ちょっと強いやつね。マジックリンかな、はいはいはい、強いやつ、はい、あれがピュッて手に跳ねてから、うん、
あの大丈夫かと思ったんだけど、うん、かぶれましたね。いや、ああいうのかかったらすぐね水洗いしないとね、はい、大変になりますけれどもね、皆様もサンポール使う方は気をつけて。いや、もうサンポールって3って入ってるからね。そうだよ ねちょっと怖い感じしますけれども、うん、はい、はい、この FEC チューンド木曜日キンピラごぼうのキンキンピラピラお星様ラジオですね、はい、ツイキャスユーストリームサイマルラジオ等でも、同時配信しております。どちらも FM ギノワンで調べたら出るのかな、ホームページなどでも見れますので、ツイキャスの方も FM ギノワンで検索して探してみてください。ください。はい、なおツイキャスユーストリームサイマルラジオ等では音楽流れませんので、ご了承ください。よろしくお願いいたします。お願いします、はい、あとメールの方も募集していますよ。はい、何でもいいのでどしどしよろしくお願いいたします。はい、先週来よったよね。先週って会長毎週は来てるのか、ね、毎週来てますよね。本当に何でもいいので、はい、メッセージください。よろしくお願いいたします。お願いします、はい、メールアドレスが797@fmgino1.com 797@fmgino1.com となっております。はい、何でもいいのでよろしくお願いいたします。うん、ね、一つだけ、聞いてる方がいましたら、はいはい、あのちょっと僕の手助けをしてほしいんですけど、うんうん、僕に今日の夜寝る前に、うん、履歴書書くの忘れさせないでもらいたいんですけども。書け書け。頑張って書け。明日面接、バイトの面接があるんですけども。あ、まだ書いてないんだ。まだ書いてない。まあまあ、すぐね、履歴書なんてすぐパッて書けるんですけども、うん、そんなに深い人生歩んでないんで。どこの高校行ってどこのに、そうですね、小卒だもんね。そうそうそう、違う違う、アホやし、もうアホとかそう問題し、小2まででしょ。親の責任よ。義務教育だから、ね、いろいろ問題になりますけれども、うん、はい、なんか忘れさせないでこう終わり際ぐらいに言ってくれたらなんかありがたいですね。お願いします。メッセージで、はい、ということでツイキャスの方もね反応ありますね、うん、ノードンさん、スモモちゃんって書いてますね。これスモモちゃんって呼んだ方がいいのかな。まあ、どっちでもいいのかな。ツイッターで言いますねと、はい、ありがとうございます、ね、履歴書の話なんですけど、はいはい、僕は専門学校みたいなところ行ってまして、うんうん、そこでキャリアなんちゃらみたいな、うん、授業がありまして。はい、それなんか自分のこう自己分析をしたりだったりとか、はいはい、その履歴書の書き方、なるほど、面接のやり方みたいな、そうそう、はい、こう就職につながるような活動をね、そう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 、はい、やるんですけど、うん、それのその1学期のテストが、はい、履歴書を書くテストで、で、うん、こう事前に自分たちでちゃんと履歴書のネタを考えといて、うん、先生にいろいろ見せて、はい、でこう練ってね、うん、で本番それをただ写すだけっていう、そういうテストなんですけど、これ履歴書の内容は特になんかあれなんだ、自分で勝手に決めていいんだ。決めていい、その自分の出したい会社とかも勝手に決めていい、うん、それに出す体でね、この自分が持ってる資格とかも勝手に決めていいってこと。ああ、自分が持ってる資格はちゃんと持ってる。ああ、なるほどなるほど。書いてやるんですけど、はい、そういうことね。で、まあ、本番に行かせるように。そうそうそう、だから写すだけだから。これじゃあもうみんな満点じゃん。満点じゃんと思ったんだけど、うん、俺B だったわけよ。その時、いや、なんで俺 B だわって思ってて、うん、最近履歴書書かんとと思って、あ、そうだ、あれあったから、うん、あれを写そうと思ってそのまま書いてたんだけど。そうだね、行きますね。よく見たら、うん、名前とか、うん、振り仮名とか全然振ってなかったわけよ。うん、俺全然やる気ないやしと思って、不親切やしで、その時。いや、まあ、それは B だわ。まあ、そこで学べたからね、はい、また今後生かしてください、はい、ということで、キンピラごぼうのキンキンピラピラお星様ラジオ生放送スタートしていきます。じゃあ一旦 CM 行きましょうか。 CM です、どうぞ。はい、ただいま CM 行ってます。 Twitter、はい、の方もよろしくお願いいたします。ね、能動さんから、うん、さっきのタイガの、うん、教えてね、履歴書書いてねっていうので、ありがたいですね。ツイッターで言いますね。はい、多分本当今実質能動さんしか見てないツイッター。いや、いいんですけどね。ありがたいですけどね。なんか先週なんかゴワーキョってよね。そうですね。なんか後半にかけて、はいはい、ちょっと吉田沙保里選手の試合が終わった時ぐらいです。沙保里、沙保里です。さゆりはあれだからさ、さゆりそこ知りたいんだけど、僕さゆりって有名人いなかったっけ。はい、いないか、ちょっと出ないです。いや、いないです、ね、吉永さゆりですね。ああ、吉永さゆりさん、それだ、それです、それだと思う、俺も。はい、じゃあ CM 開けるということで、はい、ひでまむです。ラジオ名言います。キンピラごぼうのキンキンピラピラお星様ラジオ。
はい、ということで生放送でお送りしています、FM ギノワン FEC 中の木曜日キンピラゴボウのキンキンピラピラお星様ラジオですね。ラジオの G は、ラジオの G はチリに点々ですね。はい、はい、よろしくお願いいたします。だから忘れてる人がいますからね。そうだよね、たまに。はい、ということでさっきあのこの CM の間に少しお話ししてて、はいはい、このやっぱりやめんどくせえなんだわそれ、お前めんどくさくなっちゃったから、いろいろ気になってる人もいる。コーナーに行きましょうか。行きましょう。じゃあこちらのコーナー行きたいと思います。はい、沖縄自由研究。はい、ということでここではですね、このコーナーでせっかく沖縄でラジオをさせていただいて、なおかつ沖縄の芸人ということですので、沖縄のことについていろいろ研究調査をしていこうというコーナーです。自分たちの沖縄力の向上と同時にリスナーさんにも沖縄について詳しくなっていってもらおうというコーナーになっております。はい、はい、今日もなんかいい感じのお題なんですけれどもですね、はい、今回のテーマがゴーヤーが嫌いな子はどうやったらゴーヤーを食べれるようになるか、はい、ということですね。やっぱりその沖縄の野菜というか沖縄のこう食べ物を代表するゴーヤーね、ゴーヤーチャンプルだったりもいろいろ美味しい食べ方あるんですけども、やっぱりこれは沖縄の子供にとっては、うちのあちの子供にとってはやっぱりこの苦い、結構あの最初に突き当たる壁というか一番最初の敵だと思うんですけども、まあもうゴーヤーね、本当に夏場で帽子とか栄養も豊富、ビタミン C とかもいっぱい入ってこう食べた方がいいんですけども、やっぱりいかんせん本当に苦い、苦い、ね、最初まあね、大人になってきたらその苦味が美味しいってなったりするんだけど ね、そうなの結局ね、はい、でも子供がどうやったらこう食べれるのかっていうのを、はい、今日あの実際に、あの本当に子供に聞いてきました。はい、あの子供に聞いて、純粋に子供がじゃあどんな人は食べるのというのをいろいろ聞いてきて、はいはい、はい、そのまた今日調査をしてきてますので、はいはい、じゃあそれ流していきたいと思いますね。大丈夫ですか。はい、じゃあ行きましょう。調査音源スタート。今日はムルブシ児童クラブに来ています。今日の沖縄自由研究はゴーヤーが嫌いな子供はどうやったらゴーヤーを食べれるかです。みんなゴーヤーは好きですか？嫌い。嫌い。嫌いね。嫌い。嫌いね。嫌いね。じゃあ嫌いな人に聞きます。ゴーヤーはどうやったら食べれそうですか？鼻つまんで。あ、じゃあリク。息をしないで。食べる、うん、そしたら匂いしないから食べれそう。うん、オッケー。はい、臨床、ご飯と一緒に食べたら苦味がなくなる。あ、なるほどね。はい、じゃあここ鼻をつまんで食べる。鼻をつまんで食べる。オッケー。はい、龍河、ご飯と野菜を一気に食べる。ご飯と野菜を一気に食べる。はい、はい、コウスケ、じゃあちょっとずつ食べる。はい、はい、はい、じゃあ大地、水と一緒に飲む。水と一緒に飲む。ゆうき、なんでもないんかい。好きなものと一緒に食べる。好きなものと一緒に食べる。もうか。息つまんでから食べたら、なんか後で苦味が来るから、ご飯と一緒に全部食べる。あ、なるほど。オッケー。じゃあ、ゆうな。カレーと一緒に食べたら、美味しい。はい。カレーと一緒に食べたら美味しい。はい、レン。細かく砕いて食べる。砂糖。チャンプル？チャンプルにするね。はい。ゆうひ。果物と一緒に食べる。美味しくないんじゃないですか。大丈夫？はい、リーツ。天ぷらにして食べる。はい。はい、大輝。スープ飲んで食べる。意味なく食べる。先生、水足して飲んだ方がいいかも。チャンプルーしてもいい。マオ、はい。スープに混ぜて食べる。チャンプルーですよね。チャンプルーにする？そうや。チャンプルーですよ。僕じゃあ分かった。ゴーヤー食べるにはチャンプルーにしたらみんな食べれる。食べれないんかい。食べなかった。食べれる。魚の中にゴーヤー入れる。俺なら残す。食べて。分かった。ありがとう、みんなありがとう。ありがとうね。録音機。はい、ということで、今日の沖縄自由研究の結果、食べれる子は食べれるけど食べれない子は食べれないでした。拍手。
はい、ということで聞いていただきましたけれどもですね、はい、いい、可愛かったね、可愛いね、拍手が一番可愛かった、ね、僕マコよマコ、いいですね、まあいろいろ意見があったんですけれども、はい、まあ一番多かったのはなんかそのなんかご飯と一緒に食べるのかな、なんか、うん、でもやっぱ結局無理してるんだよな、そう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 、ご飯と一緒に食べたりなんか鼻をつまんで食べるってさ、うん、いやもうそこまでして食べんなっていう感じもするんですけど、うん、面白かったのがあれだよね、うん、魚の中に入れる、そうそう、どういうことその子のお家でどういう食べさせ方してるのかなっていう、あのユーヒーって女の子なんだけど、はいはい、ちょっと面白い子で、はい、これ森光が今あのこうバイトで働いてる、ね、そうそう、児童館、あの児童館で、はい、あ児童館じゃない学童、学童、おろく、うん、おろくの学童の子たちにいろいろお話を聞いてたんですけど、はい、今回魚の中に入れるって、うん、かわいいね、想像がさ、なんか本当にあのサバとかをもう丸々買ってきて中の内臓のところ取ったところに多分こうゴーヤーをこう詰め込むんだろうな、なんかそうそうそう、ピーマンの肉詰めの容量だろうな、多分魚のゴーヤー詰め、うん、絶対美味しくないと思う絶対美味しくないと思うしね、うん、いやいやいや、カレーと一緒とか、あでもね、結構いいかもしれない、ね、いいかもしれない、子供が好きなのカレーと一緒に食べるとかさ、うん、水と一緒とかも ねどう苦味が増すと思うんだけど ね確かにね、うん、あ果物と一緒に食べるとかさフルーツポンチにもしてんのかな、フルーツポンチにゴーヤー入ってたら相当ね嫌でしょ、チェリー、パパイヤ、パインとかと一緒にゴーヤーが入ってるわけでしょ、うん、まあ、彩りは綺麗かもしれないですけど、いやでも、うん、結果なんか根本的な解決にはならなかったけど、そうです、ね、やっぱ一番いいかなと思ったのはなんかカレーかな、うん、カレーカレーと一緒に食べ、うん、まずはなんか本当に好きなものと一緒にちょっとずつこう混ぜて食べさすのが一番いいし、うんうん、まあ結局いずれ食べれるようになるからね、うん、でもなんだかんだ食べますよ、うん、あの我慢してね、食べてって言ったら、そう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 、食べる、うん、そうそう、今日もさ、うん、なんか酸っぱい、きゅうりの酸っぱい漬物みたいなのが、はいはい、なんかレモンとつけて、はいはい、酢とレモンであえた、はい、それみんな酸っぱくて食べきれないんだけど、うん、めっちゃ泣き地はまりながら食べるわけよ、うん、梨をおかわりしたいからあーなるほどね、うん、こう好きな子も食べたいからこう我慢して食べるっていうこと、全部食べないとおかわりできないよっていうことで、あそういうルールがあって、うん、確かにそうだったよね、うん、あそれもいいかもね、これ食べないと食べれないよとかっていう、うん、ちょっと厳しいかもしれないけど、結果ね、うん、栄養になるからね、でも、まあ、もう僕なんか大人だったらほらもう好きなものしか結局最終的に食べなくなるからね、まあまあまあ、今のうちで食べてた方がいいですよ、ゴーヤーとかも、はい、ということで、はい、根本的な解決にはなりませんでしたが、はい、以上沖縄自由研究のコーナーでした、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、ということでじゃあここで曲いきましょうかね、曲大丈夫ですか、はい、じゃあこちらいきたいと思います、南吉高でモンローウォーク、はいはい、ということで今曲流れておりますね、南吉高でモンローウォーク、はい、誰の曲よ、いえもう本当に聞いたことある曲だから、誰よ南吉高、本当に今から、今からだから、なんでモンローウォーク、モンローウォークもうマリリン・モンローのムーンウォーク、多分こんなモンローウォークっていうのがあるらしいんだけど、もう絶対聞いたことあるから、いやいやないですよこのイントロは、今から絶対今から、うん、はい、あるわあるわ聞いたことねえ、あるわ、ね、モンローウォークあるわ聞いたこと、結構いろんな人がこうカバーをやってる曲らしいんですけど、南吉高、南吉高さんの曲で、僕もいろいろ調べてね、この曲がいいなと思っていろいろコンポをたどってったらこの人の曲だったらしくてジャマイカあたりのステップで、なんかそうそう曲の歌詞も面白いわけよ、いろいろ面白いな、そうそうそう、はい、ということで、ツイキャスの方も反応ありますね、はい、ノードンさんの反応しないです、はい、ノードンさんありがたいですね、ありがとうございます、子供たちがみんな元気で可愛いと、そうなんですよね、可愛いんですよ、活力があってね、うん、今日だから今日もあの実は僕もね、はいはい、僕もそのきんぴらごぼうとか、あの、はい、先輩の芸人で前田夏樹さんとか、うん、ノルウェースウェーデンというコンビがいるんですけども、うん、その3組で今日なんか児童館にこうお笑いライブをしに行くみたいな、はいはい、お笑いショーをしに行くみたいな、はい、こうなんかあって、うん、こうしてきたんですけども、やっぱり元気があるね、やっぱちっちゃい、うん、エネルギーがすごいというか、うんうん、そうだね、うん、こう結果関わりがないといかない世界さ、ああいう世界って、あもう大きくなっちゃったら、自分に子供がいるとかじゃないと、うん、もう周りの人とかと大人とかとしか結構触れ合わないから、うん、あの子たちといると自然ともこっちもそこに合わせて帳尻合わせて、確かにエネルギー持っていかないとっていう、うん、ボルテージ持っていかないとっていうのがあるけどね、
そうなんですよ。それぞれの才能が光るんだよね。確かに、ね、ちっちゃい子の時はな、ちっちゃい子ってある程度大きくなって、ある程度分かった上でまた見ると、やっぱり本当に子供って、うん、自分では気づいてないけど、いろんなこう才能というか、ね、センスが光りまくってるんだな。いいなと思いますね、こういうのいいね、本当にね。で、実話なんですけど、はい、あの今日のオープニング漫才も、はい、の最初の言葉、はい、今日はオリンピックの日ですっていうセリフは、はい、あのユーヒーが考えました。ユーヒーってあの子、あの魚にゴーヤー入れてたユーヒーに呼んで、そうそう、今日ラジオで漫才やるんだけど、うん、最初の言葉オリンピック何にしようかなって言ったら、うん、今日はオリンピックの日ですって言ったから、ね、面白いやし、ね、いいなそういう考えをね、あ、残したいですけどね。お、反応ありますよ。あっくんさんからですね。はい、ありがとうございます。森光さん、ヘッドフォンまでが私服みたいな。そう、なかなか、そう、それもあったっけよ。あ、確かに。マイクのこの角度といい、いい感じでこうマッチしてるんだよね。そうだよね、うん、下ジャージだけど下ルコックのジャージだけど、そうそうそう、下のジャージもでもなんかそれっぽい感じ、時間帯とそれちょうどいい感じになってるんですね。はい、ありがとうございます。あと、あ、すいません、これあのメールの画面がちょっと今、ああ、はい、すいません、お願いしていいですか。はい、あ、結構終わっちゃう、大丈夫です、はい、はい、ということで僕たちのヒーロー、ヒーロー、お、あ、来ました、来ました、ありがとうございます。ありがとうございます。よかった、よかった、来ましたね、ありがたいですね。はい、じゃあ開けて読めますか。はいはい、開けて読みましょうか。ありがたいですね、やっぱりメッセージ来ていただくと。さあ、そろそろじゃあ CM も開けますので、そっからまたお付き合いよろしくお願いいたします。こうツイキャスだけの反応を見てると、やっぱちょっとなんかさ、はい、あれだけ少ない感じするけど、うん、意外となんか聞いてるらしい。ラジオ、ラジオ。あれ？流れ星流れてるな。あ、いた！頭に当たっちゃった！キンピラゴボウのキンキンピラピラ王様ラジオ。さあ、ということでお送りしています FM ギドワン FEC チューンド木曜日、きんぴらごぼうのきんきんぴらぴらお星様ラジオです。はい、はい、ということで、あの今のジングルの声はヒデノブさんですね、うん、あの我らが後輩芸人のヒデノブさん、ノブノブヒデノブでしたけれども、はい、いずれ呼びますので皆様しばらくお待ちくださいね。はい、じゃあどうしましょうか。メール読みます。メール読みましょうか。はい、メールが来てますので紹介していきたいと思います、はい、ラジオネームお笑い大好き高校生さんよりいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます、こんばんは。と、突然ですけど夏休みが終わるとラジオ最後まで聞けませんと、ね、高校生だから、そうそう、もう明日からぐらいかな、また学校、あ、そうだよ、始まってるのかな、明日から学校だと思う、ね、明日からだと思う、はい、なので YouTube にアップされた時に見ますね、うん、と、あ、ありがたいですね。話変えますが、先週のお笑い劇場楽しかったので作文でお笑い劇場のことを書きましたよと来ています。ありがとうございます。ありがとうございます。え、学校の課題の作文でお笑い劇場のこと書いたの。大丈夫、大丈夫かな。うん、どう書いたのかな、ね、これちょっと内容いずれ聞きたいけどね。そうですね、どう表現したのか。大平スタイルがバカやってましたみたいな。これ、ね、同じ芸人の大平スタイルと芸人がいるんですけども、はい、じゃあコーナー行きましょうか。行きましょう。それではこのコーナー行きたいと思います。自分で解決、お悩み自分相談。はい、ということでこのコーナーでは事前に自分たちで架空の人物の架空のお悩みを決めて、それを自分たちなりに解決していこうというコーナーになっています。僕たちのお遊びに付き合ってくださいねというコーナーですね。はい、ということで、今日もお悩み来てるんですけども、ちょっと待ってくださいね、お悩みをちょっと探しますので。はい、だからこれはもうなんか自分たちで本当に意もしない人のこのなんてお悩みを勝手に自分たちで決めて勝手に紹介するっていう、本当に何でもないコーナーですので。はい、お付き合いよろしくお願いいたします。はい、それでは今回のお悩みを解決していただく先生を呼んでいますので、自己紹介していただきましょう。先生、自己紹介よろしくお願いします。どうも、
歩いて30分の距離だったら歩こうの会会長タクシー乗るおですあタクシーで伸ばすんですか。タクシー乗るおですタクシーもあタクシーでなくてもタクシーでタクシーって言っちゃいます完全タクシーなんだ。タクシー乗るおです。 TAX なんです。 TAXE の方のもタクシーです、ね、そうですねタクシー乗るおです。乗るおってつけた母親も親もそうですけどね。タクシー乗るおさんですねそうなんですか。でも推奨してる運動としては歩いて20分の距離だと、まあ、30分の距離だったらもう歩こうの会会長ですね、はい、名前がタクシーのそうですか。じゃ あまり深いことは聞かないことにしますけれども、今回もあのお悩みが来てますので、すいません、はい、タクシーさんちょっとお悩み解決ご協力をしていただきたいんですけれども、はい、ちょっとあの担当してるジャンルがどんなかなって感じもするんですけど、あ、まずはメッセージ来てますので、はい、ちょっと読みたいと思います。お願いします。ラジオネーム、食用新聞紙さんからいただきましたね。僕は2年の女子高生です。あの僕というタイプの、ね、女子高生らしいです、僕の足はすこぶる臭いです。靴を履いて蒸れて臭くなるわけではなく、そのままで臭いです。素で臭いです。朝起きて学校行く支度をしてリビングに行くと誰もいないので、両親の部屋に行くとベッドの上で気絶していることがよくあります。匂いの範囲がすごすぎるのです。どうしたら足の匂いが消えますかと来ていますね。はい、ということで足の匂いのお悩みのね、なるほど、可愛い女子高校生のお悩みなんですけども、はい、おはようございます。これタクシーさん、これお悩みどうやって解決していったらいいですかね、うん、足の匂いっていうのは。まずですね、はいはい、あの先ほどもちょっとありましたが、はい、あの女なのにちょっと僕と使っているということで、はいはい、まあ、だいぶ痛いタイプの方ということで言わないでくださいよ。まあこれあれですよね、はい、高校2年生に、まあ、ありがちな痛さ、そうです、ね、いわゆるなんか中二病みたいな、うん、そうですね、まあ、ちょっと息が合ってる時でしょうね、うん、これは正常でしょう正常だと思います。これはあの19、20歳になるにつれてどんどん私に変わっていくことなので、なるほど、改善されていく、はい、ということですので、はいはい、で本題に入るんですけれども、はい、すいません、そこの心配もしてもらったっけ、ありがとうございます、はい、これですね、はい、まあ当然ながら親とか自分はですね、うん、はいはい、あのずっと自分の匂いを嗅いでる、まあ、親もずっと近くにいますから、はい、匂いを嗅いでるんですけれども、それなのに親が自分が臭いと認識してしまうっていうことはですね、はい、これはですね日々匂いが変わってきているということ。あ、確かにこういつも生活の匂いにも慣れていくにもかかわらず、もう、うん、この匂いに変化があるということです。そうそう、なるほど、毎日毎日の匂いが変わっていく、はい、これはですね、はい、新たな人類の進化の、なるほど、あ、確かに、でもそこも別にね過言ではないと思いますね。進化の過程なんですよね。あ、なるほど、この最初の第一歩みたいなとこってことですかね、うん、進化の、そうですね、だからこれはもう、はい、まあ匂いとか臭いとかのレベルではなく、もう、はい、シックスセンスなんですよその人のその人のごめんなさい、僕があまりシックスセンス第六感、はい、まあ、超能力的なね、だから、スーパーマンと同じですね。ああ、こういろいろ能力が覚醒してしまったと。そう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 、だからこれはこう、うん、匂いで後々ね、はい、人を撃退したり、あ、なるほど、強盗とか、はい、猛獣がもう暴れ出した時に、はい、この匂いで撃退するような、あ、なんかそういう、じゃあもう団体、FBI とかじゃないですけど、やっぱりそういうなんか特殊能力調査班みたいな、うん、まあ、個人でやりましょうかね個人で、あ、分かりました、とりあえず個人でやるんですけど、そこは個人ですね、はいはい、まあ、この足の匂いを使って、まあ、防犯グッズだったりいろいろスプレーだったりとかね、あ、この自分の匂いを生かしてですね、そうそう、はいはい、できたりすると思うんですよ、はい、だから、うん、これは消すのではなく、うん、生かす方へ、あ、これはとてもいい方法ですね、うん、こうやっぱり嫌だと思ってることをこう別にいいこう起点っていうことね、こう、はい、なんですか、この観点を変えてみるというか、はい、視点を変えた方法でってことですね、うん、あ、確かにとてもいい相談の答えだと思います。そうなんですよ、はい、ただ物が物なので、はい、そうですよね、匂いっていうのはちょっと、はい、厳しいですね、うん、生活する上で匂いがきついっていうのはちょっと、はい、厳しいところもあると思うんですね。まあまあまあ生活していく、まあ、そこもなんか研究でね、うん、なんかこう日常生活で抑えられるみたいなところあればいいですけど、ね、まあまあまあ四六時中ですね、ミュージュ石鹸で洗いましょう四六時中、四六時中薬用石鹸の、はい、あ、確かにあれはちょっとね、信頼のブランドですからね、はい、ということで、はい、解決したんじゃないでしょうかということで、食用新聞紙さんね、もう足の匂いに困ったら薬用石鹸のミューズで、これは液体固形関係なく、関係なく、あ、こうミューズを使って洗えば匂いが落ちるという、はい、ミューズじゃなくても最悪大丈夫石鹸であれば、石鹸であればこう足の匂いを落とせるらしいので、はい、どうしてもきついデートに行くときとかはそこでね、ね、抑えていただいてね、うん、どうしたんですか、デートで足、うん、臭い女の子を着たらちょっと嫌だね、ちょっと嫌ですよね、うん、失神するほどだもんね、しかも、はい、
こう知らずして失神しちゃうから10万して、うん、まあまあまあでもね、もうねちょっとしたあれだよね、何だった何ですか、デモじゃなくてまあまあそんな感じ、その何だったテロか、テロみたいな感じ足臭テロですねってなってますので、うん、じゃあ分かりました。常にこう匂い気になるときはこう足をミューズで洗うということで、それでじゃあお悩み解決ということで、じゃあ今回お悩み相談に乗っていただいたタクシーのりお先生ありがとうございました。はい、ありがとうございました。以上自分で解決お悩み自分相談のコーナーでした。はい、ということでスタジオには森光戻ってきてもらってますけれども、はい、タクシーのりおさんのね、はい、今回でも とてもこうスムーズに解決していただきましたね。あ、そうですね、うん、意外と有能な方だったんでしょうね。今回はちょっと有能な方ですね、うん、本当にタクシーのりお、はい、なんだろう、特に変な嫌な嫌な気持ちもならなかったのでいいと思います、はい、本当に。はい、ということでじゃあここで曲いきましょうかね、うん、はい、じゃあこの曲いきたいと思います、うん、星野源で茶碗。今、はい、流れていますね。星野源で茶碗。茶碗っていう曲。とてもいい曲ですよ。茶碗って。茶碗の歌歌わなくていいでしょ。はい、これ、あ、違う、内容としては、なんかこの一緒にこう連れ添ってって、ずっとなんか何20年何十年こう置いても、ずっと一緒にいいよね、みたいなことなんですけども、ね、それをこう茶碗とか、自分そのもののからの観点みたいな。待って、じゃあ星野源何歳？そう、だからそれがすごいのが、最近お話ししたお話ししたんですけど、星野源36なんですよ。でしょ？はい。いえ、結婚もしてないわけですよ。20年とかさ、うん、お前が言うなよってちょっとなるけど、なるんだけど、だって16からさ、うん、その茶碗使ってたわけじゃないさ、ね、そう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 、しかもだからその結婚もしたことなくて、その結婚してる時のこの結婚して今後こんななっていくみたいのをこう書けるのがすごいなと思って、それが本当かどうかわかんないけど、なんか聞いてても別に本当に素朴だけど、とても生活もね、この歌の、はいはい、歌詞もね。いやでも書けるんじゃない？書けるかな。うん、あ、書けば。書けばって。茶碗。茶碗ね。うん、いや茶碗はでも書いてるから別のなんか。まあまあでもね、はい、トップのあのシンガーですからね。そうそうそう、なんか日本の、うん、角度がすごいなと思ってなんかその、こういうの書く、結構鋭角な茶碗。いやそういうのですね。あのグラスワインみたいなところ。あのスープとか絶対入れれないタイプの。浅いやつ。浅いやつ。いや、そういうことじゃなくて、この観点がやっぱりすごいなっていう。観点ね。観点。そういうの書くときって、やっぱその対象の人物同士での感情のね、を書くんだけど、やっぱりこの、ここに、物からというか、はいはい、物が何十年経ってもみたいなとこから、この二人ずっと一緒にいる、これを使ってるよね、みたいなところに、どうでもいいんですけど。いやいやいや。どうぞどうぞ。はい、あー、いいじゃないですか、ノードンさんからメッセージ来ましたけど、湯飲み、はい、茶碗じゃなくて湯飲みであの歌をかけといや、いいと思います、うん、湯飲みもね、できそうだね、茶柱が立ったあーみたいな、あー、そうそうそう、でもそういうことですよ、そういうこと言ってることはほとんど一緒です一緒かい、一緒ではないと思う、一緒ではないですけど、うん、はい、あとあーユーミンさんもメッセージ来てますね、はい、遅くなりましたが、はい、たいということで、 ありがたいですね、この人って来てくれると、はい、あっくんさんからも、あっくんさんからも、ふむふむ、あ、そうそう、逆をつく、ふむふむ、さっきのあれですけど、うん、お悩みから自分の相談のところですかね、ありがとうございます、うん、だからそうそう、いい、うん、あの、なんだろう、起点の聞かせ方というか、あの、一応なんですけど、僕はなんですけど、はい、ふざけながらも、うん、ちょっと、あの、メッセージしてみたいな、いつも言えてるんですね、でも、大河もいい、まあ、俺はあんまり言うしかしないあらま自分が楽しいようにやってるだけなんだけど、そう、ちょっとなんて、うん、ね、ちょっと自分なりの、そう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 、だからさ、今度さ、うん、前これあのちょっと時間があるときに話すのね、うん、こどうね違う、あのこっちで話すのはもったいないなと思って、みんなが聞いてるときに、あ、そうそう、今ラジオの人が今そうそうそう歌聞いてるから、ね、コーナーが終わってしばらくトークの時間があるのでそこで話そうかなと思って、ね、チータムリンさん、はい、チータムリンさん、こんばんは、はじめまして、ありがとうございます、ありがたいですね、こうやって初めましてのね、うん、人が来てくれるの嬉しいよ ね、メッセージとか送ってくれるの、こんばんは、初めましての星はこれは角田博からもらったんでしょうね、角田博、誰角田博
立ってるのかな、戻ってるかい、これ大丈夫かな。あ、お日様ラジオ、お日様ラジオ、音でキンピラでいいの。キンピラごぼうのキンキンピラピラお日様ラジオ。はい、ということでお送りしています FM ギノワン FEC チューンド木曜日キンピラごぼうのキンキンピラピラお星様ラジオですね、生放送でお送りしています。はい、ギノワンの方からですね。そうですね、はい、もうあれは見えないのか、観覧車は。あ、あれ何時ぐらいに消えるんですかね。何時かな、11時ぐらいですか、ちょうど。多分0時。あ、そうなんですね。じゃあまだ0時って久々に聞いたそういえば0時って思ったけど、あ、そうなんだ。じゃあ今も光ってるんですかね、はい、ちょっとこっちが夜景がやっぱり綺麗に見えるんですよ、うん、このビューがすごいんですね。ぜひぜひスタジオの、これスタジオに来れたりするんですか。聞いても大丈夫なんですよね。あ、そうなんだ。ぜひ興味ある方は誰か来週再来週あたり来てみてくださいよ。はい、その時は差し入れも忘れない、ね、はい、ラーメンがいいですほんま店のやつね、店のラーメンね、器ごとちょっといいですかってお店の人に許可もらってさっとね、もうありがたいですけども、はい、まあまあということで、メール来てるのでメール先に紹介しましょうかね。また来てるんですか。ありがたいですね。そうそうそう、メール来てるんですよ。来るもんですね。来るもんですよ、意外と。ありがたい。はい、ということでちょっと、はい、こっち来てますね。早、はい、よし、はい、あ、はい、ありがとうございます、はい、ラジオネームお笑い大好き高校生さんより来ています。追伸かな、はいはい、これさっきのねメッセージの、9月から2学期ですと、はい、おお、すごいすごいすごい、え、9月から2学期ということは、じゃあ今月、明日から明日まで、ちょ、今月いっぱいはお休みなんだね。あ、そうなんだね。はいはいはい、はははありがたいありがたい。じゃあ今日までは聞けてるのか、ありがたいですね、うん、作文の内容はいません、ラジオなので。あ、ラジオでは伝わらないんだろうな、はい、ちょっと放送禁止用語とか使ってんのかないやラジオだから恥ずかしいってことじゃない。確かに、いや、そう、うん、そうだと思いますけどね、うん、ありがとうございますね。いや、でもこんなしてね、僕たちのこのお笑いを見て作文書く、はいはい、書こうって思うって、なんかありがたいですけどね、はい、作文なんか本当に判定だけかね、うん、評定が下がらないことだけをB じゃない、 B、俺と一緒の B、うん、お笑い芸人は B いやいや、そんなことないからね、書こうと思ったのでいいですね、はい、ありがとうございます、はい、あと、あ、ノードンさんからも来てますね、うん、近いから行こうかなって来てます。 あ、もうお時間あるんでしたら来てくださいね。ぜひぜひ、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあコーナーも行きましょうか。はい、先に言っておきましょう。じゃあこのコーナー、物語リレー。はい、ということで、このコーナーではタイトルだけを頼りに即興で物語を作っていくコーナーです。これどうしましょうか、4往復にします。今日は4往復にしてみますか。やってみますか。ちょっとお時間もありますのでね、はい、僕と森光の間で4往復の間にこう物語を終わらせていくというコーナーになっています。どんな物語が生まれるのかということで、はい、本当にもう即興でやる企画になっていますので、はいはい、もうどう転ぶかはもう俺たち次第ですよね、うん、なんかさ、なんかルールあったよね。ルールごめんごめんね、教員これ合間で話しとけってお話なんだけどそうだよ、うんうんね、なんかどんな風にした方がいいんだったっけ。できるだけね、うん、そんなに長文じゃないようにするっていう。あ、なるほど。あ、そうだね、ごめんなさい、うん、今叩き込みました、はい、すいません。ということで、はい、じゃあパパといきましょうか、はい、今日はですね、今日の、はい、タイトル、はい、僕スタートでタイガ終わり、僕終わりで、はい、うん、森光スタートタイガ終わりですね、はいはい、物語のタイトルが星になった花くそ、うん、はい、ということでいいですね、星になった花くそ、この星になったってこう、うん、なんかいい響きですね。そうですよね、うん、ということでそれで、はい、花くそ、すごいギャップがあるお話になると思います。はい、大丈夫ですか。大丈夫です。じゃあいきましょうか、ではいきましょう、物語リレータイトル、星になった花くそ。昔昔あるところにおじいさんとおばあさんが住んでいました。おじいさんは山へ芝刈りに、おばあさんは川へ花くそほじりに行きました。おばあさんはいつも川で花をほじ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 っとほじって流すのですが、その日は大層大きな花くそが取れたので、うわーとびっくりしてポンとデコピンをしたら、ひゅーってものすごい勢いで飛んでいきました。待ってさ、もうそれ星になるじゃん、もうそれ星になりました。大丈夫大丈夫、キュルキュルキュルと飛んだ花クソは、飛んだ花クソは下流の方へ落ちました。で、下流にはおばあさんが毎日毎日流した花クソ、ちっちゃいやつから大きいやつまで溜まっていたので、
そこにちょうど大きい鼻くそがバーンとぶつかって、小さい鼻くそたちが村の四方八方に飛び散っていきました。そこでおばあさんが家に帰ると、お、空を見上げたら自分の鼻くそが四方八方に飛んでいるのが見えました。これは大変じゃ、これは大変じゃ、そう言って村の若い青年に、私の鼻くそを集めてきておくれと頼みました。いやいやいや、集めてきておくれって、その噂を聞きつけた若者たちはすぐさま村に散らばった鼻くそをおばあさんのお家へ集め、一塊の大きな鼻くそにしました。ありがとう、私に鼻くそを、私の鼻くそを集めてくれてありがとう。おばあさんはその鼻くそを自分の鼻に詰め直そうとしました。そうしたところ、鼻くそがもぞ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 と動き始めました。どうやら鼻くそには長い年月をかけて命が宿っていたようです。鼻くそは言いました。僕はもう君の鼻くそじゃない、僕は僕自身なんだ、僕は鼻くそ自身であり僕自身なんだ。そういった鼻くそ、そういった鼻くそはもう僕は自分の星に帰らないといけないんだ。おばあさんは自分の星って、いや私の花じゃないんかなと思いながらも、あ、そうなのかい、じゃ あ君のあるべき場所へ帰るといいよと言い、花クソはあの勢いをつけて宙へジャンプをしました。そうして花クソがビューンビューンと飛んでいく途中に、あのちょうど月から迎えに来たかぐや姫の一団とすれ違いました。おお、君はかぐや姫かい、そうよ、私は月に帰るの、でもアディーレの債務も本当は残ってるの。そういう一言を交わしながら花草はぐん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 と天まで登っていき、宇宙に着きました。宇宙は空気もなく、とても花草にとってはすごい居心地のいいところでした。宇宙に着いた、よし、俺のいるべき場所はここだ、ここなんだと喜び勇んだ時、花草の内からすごい光が走ってバーンとなって、地球に2つ目の太陽が生まれました。俺は おじいさんおばあさんのためにもずっと地球を照らし続けるぞ。そう言って星になった花草は光り続け、地球には夜がなくなったとさ。めでたしめでたしということで、はい、はい、お送りしました、うん、待って待って待って、そうでしたけど、はい、星ってなんかあの一番星とかそういうレベルじゃないんだ。もうあのすごい恒星になっちゃったもん。恒星になっちゃったんだ。中心太陽と同じぐらいの輝きを放つ銀河が、新たな銀河が、そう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 、まあ、ゆくゆくはこれでなんかあの軌道とかもこう狂い狂って、そうだよね、うん、別の生命体とか生まれるんでしょうけど、まあまあその先駆けになったといってもね、うん、いやだから結局だから、そのいいところはその鼻くそも、うん、鼻くそにもこういずれ宿るよと。鼻くそだろうが鼻くそだろうが、それが石だろうが何だろうか、うんうん、こうやっぱりそのそういうのが宿るよと、長い年月いかにもなんか昔話っぽかったですけどね。そうですね、うんうん、いい話でしたよ、いい話でしたよ。何が教訓かわからないですけどね、うん、いやもうそれ教訓がないのが教訓みたいなところもありますからね。あそうだね。いいですか、大丈夫ですか、はい、でも悪くはなかったと思います。とても良かったでしょう、うん、はい、以上物語リレーのコーナーでした。はい、ということでそろそろねお時間もなくなってきて、はい、エンディングということなんですけれども、はいはい、まあ、先に告知からしときましょうかね。しましょう。ですね、近いところで言うと明日ですね、明日、8月の26日金曜日ですね、お時間が8時から夜の20時からですね、うん、那覇市の沖江通り沿いにあります、バンターハウスというライブハウスで、裏お笑い劇場という僕たち FEC の事務所の、はい、ライブがあります、はい、お笑いライブがありますね、時間先ほども言いましたから8時からスタート、あと30分前に開場いたしますので、7時半には、中には入れますね、はい、料金がいくらだったかな、1000円でドリンク別だったかな、うん、はい、となっております。ドリンクも注文してね、お酒も飲みながらお笑いが見れるライブとなっていますので、はい、ぜひともねちょっと鼻金ですので、はい、終わりがてらお酒飲みがてら鼻くそだけにね。鼻金の鼻って鼻の鼻、あ、そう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 、そうなんだ、うん、そうだよ。そうなんだ、うん、
ごめんちょっとむせちゃったね。あ、そう、じゃあもう鼻くそもほじりながらライブ見に来てください。よろしくお願いいたします。はい、はい、まあ、場所とかね、あのもろもろ詳しい情報は FEC のホームページに載っていますので、うん、FEC 沖縄お笑いで調べたら FEC のホームページ出ると思いますので、そちらの方チェックよろしくお願いいたします。お願いします。はい、とあと、あ、あとあれも言いますか。あさって8月27日、はい、土曜日ですね、那覇、沖縄市のコリンザですね、コリンザ内にあります、うん、市民小劇場アシビナさんの方で、小座お笑い劇場という、こちらもお笑いのまたライブがあります。あります。はい、こちらもね、もろもろ情報 FEC のホームページに載っていますのでチェックよろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、ということですけれども、はい、メッセージ来てますね。はい、のどんさんから花金と、あの花のノーズの方の花で、うん、花金笑ってきてますけど、あの どんな説伝え、だって花の金曜日っておかしいですね。いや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 、あ、おかしくはないのか。うん、おかしいよ。おかしいか、うん、よく、あ、奥なんか家はね、なんかそ、あの鼻炎持ちが結構いるんですけど、あ、なんかそういう時とか、あ、さっきも今日は花の日だなみたいなのを言うけどね。あ、なるほどね。今日花闇というか、花がつま、花ジュルジュルする日だなってことで、うん、花の日だな、うん、これが金曜日にバッチリ重なれば花金って、花金しか花金ってなるしね。あ、おいいじゃないですか、今のティッシュで吸うとき鼻キーンって、ね、今のネズッチに教えたらうまい使い方してくれる、使うかな、うん、使うかな、絶対使わないと思うんだけど。昨日さ、俺、はいはい、昨日、うん、金縛りに会いまして、うん、すごい。なんで昨日、あの一回寝て、うん、はい、3時ぐらいかな、パッて急に起きたんだけど、なんか、はい、で、あ、そうだと思って、僕はあの毎日ストレッチをするのを日課にしたんですけど、はい、昨日やってなくて、あ、やばいと思ってやろうと思って、はい、まあ、ちょっと、あ、だからちょっと遅かったけど、ちょっとストレッチやりまして、はいはい、でまた寝ようと思って、うん、こうちょっと携帯でなんか、まあ、無料漫画みたいになるじゃないですか、はいはい、あります、ね、あんなの見て、はいはい、でちょっと寝ようと思って5時ぐらいにまた寝たんですけど、うん、そしたらそっからもう止めどなく金縛りなんですよ。金縛りあって、金縛りってやったことある？あのね、どんなかな、その怖いやつでは分からないんだけど、うん、脳みそが起きてない時の金縛りはよくある。あー、それなのかな。あ、違う、間違えた。脳みそは起きてるけど体がそこ、あの動かすっていう、うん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 、あれがよくいかないわけよ、うんうん、めっちゃある。この途中目覚めてトイレは行きたい、こう尿意はあるけど、起きて尿意、起きたいけど全然言うこと聞かんわけ、体が。そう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 、うん、筋肉がもう反応しないわけ、うん、体は完全に目もあれだよね、ちょっとしか開かない。そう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 、開けたいのに、うん、でなんかそのね、なんかちょっとなんか分からないけど、その分からない重りみたいのをなんかどうにかどかしてから、うん、なんかこう、うわって起きるって、やつ起きるっていう、わけの分からないやつね。俺その金縛りあって、うん、でちょっとだけ手動くわけよ、うん、頑張ったらちょっとだけ、うん、なんか負けたくないなと思い出して、そうそうそう、うん、こう動かすわけよ、で動かして、うん、おえってなって、パッて目も完全に開けれて、うん、よっしゃと思って、そしたら金縛りやってる時ってめっちゃ眠いさね。眠たい、そうそう、眠たい、眠たいんだよね。もう数秒後には寝てるわけですよ、うん、でまた次起きる時はまた金縛りになってる。あー、わかるわ。これが8回連続ぐらいになって、はいはいはい、やばいやばい、もう今日寝れないやし、うん、と思ってその8回目にもうリビングに移動しまして、はい、ちょっと寝る場所を変えようと思って、うん、リビングの床の上で寝たら、うん、すやすや眠れたなと思ってすやすや眠れたわ。ベッドがあんまり合わないんじゃない？いや、布団で寝てるんだけど、うんうん、だからそれが、あ、意外となのかな、うん、暑いのもあるかもしれない。人にもよるんだけど、うん、あのやっぱりその何、硬いところ、硬いところというか、こうフローリングみたいな平らなところで寝るとか、なんか人に、はいはいはい、あるらしいよ。なんかこっち寝やすい、寝やすい感じのところとかあるらしいので、そこ探してみたらいいと思います、うん、意外とすやすや眠れる、すやすや眠れる、そういう時あるよね、うん、でもこれが2回目だからさ、なかなかないから。じゃあもうずっとフローリング寝た方がいいんじゃないですか。嫌だよまあフローリングで寝てるけどね、自分のフローリングに布団敷いてるけどねはい、ということで、はい、あのメッセージが来てるみたいですので紹介しましょうか。お、ありがたいですね。ラジオネーム何ぬねのうどんさんからいただきました、ありがとうございます。こんばんは、何ぬねのうどんですと。夏休みが終わりますね、はい、先週のお笑い劇場楽しかったです。お友達ときんぴらは最高ですねとお話ししてました。お、さてさてさて、今日あるところにお笑いを見に行ったのですが、私一人だけで爆笑してしまい、舞台の上から一人だけハマってる、一人だけ爆笑してると MC の方に言われ、ちょっと恥ずかしかったです。お笑い劇場でもバンさんでのけぞるぐらい笑ってましたねと。
他のお客さんに言われ、最近笑い声が大きいことを自覚して悩んでいます、笑い声をコントロールする方法はありますかと。芸人さんに誰が面白かったですか、会場では誰が受けてましたか、誰が受けてましたかと聞かれても、私は人の笑い声が聞こえないぐらい一人で笑っているので、この質問に答えられません、お悩み解決お願いします、ではではと。あ、いいですね、はい、ありがたいですね。まあでも笑うための舞台なんでね、うん、そうだよね、だから気にしないでいいんじゃないかな。俺はそうそう、うん、なんかそうそう、なんかノードンさんはなんか他の芸人さんからもなんかすごい、はい、そのやっぱりそのなんかいろいろ知られてるみたいで、あ、なんか今日どんなでしたか、そうなん、芸人さんの方から行かれるらしいわけ、いろいろこう聞かれるらしいんだけど、そうなんですね、うん、やっぱりノンスでこうね、そのあまりこの意識しないで、やっぱこう笑ってもらった方が一番ありがたいですけどね、うん、本当にいいと思います、うん、いいと思います、笑ってください、はい、あ、でもお悩み解決でないから使ってみましょうね、あ、笑いをコントロールする方法はあります、来週のお悩み解決、お悩み解決に使わせていただきますので、はい、ありがとうございます、めでます、そうだから別にまあまあ本ちゃんの意見としてこっちで解決出すのはどうかなって思うんだけど、あのそんなにそうそうコントロールする方必要はね、ね、ないと思いますけどね、笑いたい時に笑うのが一番ね、うん、笑いを制御するのは良くないよ、これは。そうだよね、うん、これ俺なんかが悪い、なんだろう、これなんか俺なんかが笑わせてしまったか、面白いことやっちゃったからな舞台で、そう、なんかやっぱりそのお笑いの舞台だと、うん、なんかやっぱりどこもかしこもだけど、こうやっぱり順位ね、優越をつけちゃうからね、はいはい、お笑いは本当は優越じゃないよ、本当はもう好きな人はやっぱり好きだからさ、うんうん、面白くない人は面白くないけどだからそこはもう本当に人の好みさ ね、 好みだよね、芸人から見たお笑いもそうだし、うん、お客さんから見たお笑いもそうだけど、はい、本当好みですので、本当笑いたい時に笑ってね、聞いて笑ってほしいとね、はい、多分ゴールドリードも思ってると思いますので、ゴールドリード、なんで急にゴールドリード出したか分からんけど昨日の最後ゴールドリードのラジオ僕聞いてたんだけど、はいはい、面白かった、あ、面白かったんだ、面白かった、なんか、うん、あのなんかずっとあたふたしてるみたいな誰か元氏が、元氏も足止めも、足止めもね、うん、はい、で気持ち悪いわけよ二人とも、なんかなんでよ、いいよもうここでええや、イチャイチャすんなよって感じいや本当に、ね、はい、いいんだけどね、はい、その2人らしさが出てるんだけど、はい、ということでツイキャスの方も反応ありますね、はい、ユーミーさんからですね、ちょっとだけでしたが先におやすみなさいと、いや寝れるとき眠った方がいいですよ、ね、いいですね、うん、いいですね、早くね、金縛りならないように、だからよね、うん、なんか意外と疲れて本当に疲れてるときとかになりやすい、ね、そうだね、最近やっぱほら児童館でも働き始めてるから、そうそう、俺考えたら8月さ、うんうん、なんだかんだで休みがなかったわけよ、ね、あのバイクが壊れちゃったから、はいはい、あれがなければね、うん、1日2日ぐらい休めたんだけどいろいろ市場がね、ねえ、ムカつくわ、余裕が欲しいな、なんかちょっと作れはするんだけど本当に、あ、結果なんかほら時間ある時にずっとぼーっとしたりとかするさ、はいはいはい、無駄な時間があるから、はい、ちょっと計画的に来月はやりたいと思ってます僕、うん、俺よく考えた、そうそうそう、やっぱり大丈夫です、どっちよどっちよ、はい、あのね、こうなんか近々、うん、なんかその喜劇の台本を書かないといけないらしくて、はいはいはい、そのなんだろう、あれが書けないわけ、さっきも言ったみたいに、そのメッセージ性があるようなやつが自分でどうしても書けなくて、うん、書けないっていうか、よく考えたら僕 それで別になんか伝えたいことねえなって思う、あ、なるほどね、うんうん、だからなんだろうけど、うん、どうしたらいいかな、やっぱりなんかあった方がいいかな、うん、あった方がいいと思う、で探すというよりも、うん、その自分の中から絶対あると思うから、うんうんうん、それは、うん、一応なんかテーマ見つかったっけ、こんな感じでやりたいなみたいなテーマ見つかったので、うんうんうん、それでいきたいなと思ってますので、うん、だから結局あれじゃない、うん、その漫画もそうだけどさ、うん、漫画家とか、うん、その喜劇とかなんかメッセージ性があるものって、うん、自分の中の葛藤を書いてることが多いと思う、あ、はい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 、結局人間ってダブルスタンダードさね、こっちの意見もあるし、うん、こっちの意見もあることの方が多いさ、うんうん、はいはい、そっちの意見を、まあ、正義と悪だったりとかに置き換えて進めていって、はいはいはい、確かに結局どうなるのかみたいなところは自分で決めるみたいな確かにですね、うん、ノードンさんからも来てますね、あった方がいいよと、テーマが見つかればかなおのずと、メッセージ性は出てくるはずと、うん、ああそうなんだ、あ、そうそう、あでもそうでしたね、俺だからテーマがこれでやろうって言ったから、うんうん、これ伝えたいっていうのがすぐパッとなったんだけど、うん、あるんかい、うん、結果出せるんだってなって、うん、出せるっていうかあると思うから絶対誰にでも、うん、ね、うん、
最近この事務所でさ、最近、昨日よ、なんかその、やっぱりいや、そんな時間ないから。これが多いな、俺。今日、やっぱりいや、4回目だよ。がまあまあ、いろいろあるけどね。一応、あの来週も生放送予定ですので、聞いてくださいというのと、また、明日が、なんか、KY デンジャラス、生放送予定らしいんですけど、なんかちょっと予定があって、少し出れないらしいので、明日僕がちょっとなんか、ピンチヒッターで、少し。出る形になると思います。僕と、なるほど、僕とあと助っ人がありますので、はい、明日の KY デンジャラスはそこでお送りしたいと思います。はい。はい、そのなんか事務所で夜な夜なお話しするんだけど、うん、なんかその なんで生きてるんかなってなるわけよ。あなんかさ、わかんない、なんかみんなあるのかどうかわからんけど、うんうんうん、結局何もわからないっす。結局死んだ後って何もねえやってなるみたいなお話とか、うん、なるほどね、永遠時の事務所にしてから、うん、あの答えのない答えずっとなんか疑問を自分の中でぶつけて、これはもうあの、うん、典型的な、うん、あのまあ、19、18とかの人がなるやつ、うん、僕はあの勉強しましたけど、あ、そうなんだ、うん、あ、やっぱりそうなるやつなんだ、うん、でもみんななると思うよそれは。あと、うん、暇だからだと思う。あ、 それ言われた言われた、あのその先輩にも、うん、時間があるからそんなこと考えるんだっつって、うん、時間がなかったら何も考えないよ、ね、次何しようってことしか考えないと思う、ね、うん、なんか それすら支配されてる感じするんだけどな。何がそれ、なんかそれすらごめんね、どうでもいい、本当に、うん、いや本当にこれは俺もなるわけよ。でなるときって時間がある時だって、やっぱり余裕があるからだよな。そうそうそう、うん、いや、はい、うん、じゃあもうちゃんと自分の、ね、意思を持って今後も生きていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。来週もお時間ありましたら聞いてください、はい、お願いします。以上お送りしましたきんぴらごぼうのきんきんぴらぴらお星様ラジオでした。来週も聞いてくれなきゃ。きんきんぴらぴら星に変わってお仕置きよ。はい、ということでありがとうございました、はい、ありました。ラジオ放送の方終わりました、はい、ツイキャスの方が配信がまだ少し残ってますのでお付き合いよろしくお願いいたします、うん、ノートンさんから返信ありますね、はい、それを考えないと大人になれないってのは職業柄教えてます。うーん、あー深いそれを考えないと大人になれない、うん、あ、なるほどね。でも結局俺はね、うん、楽しんだもん勝ちじゃないかな。そう、まあまあでもそうだけどね、そうだけどね、うんうん、そこに行くんだけどね、まあ、身勝手にならないように、うんうんうん、楽しんだもん勝ちだと、人に迷惑さえかけなくて、そうです、そうです、そうですね。ノードンさんのこのなんか画像、なんだろうこれ、はい、別棟かな、分かんない犬に見える ね、なんか犬に見える、なんか NHK とか出てきそう、うん、名前決めましょう、名前、この犬の、マイワカ。かわいいかわいい、なんかカシウカみたいでかわいいですね。カシウカあんまかわいくないだろ。いや、それ待て待て、お前それよ。これお前今ツイキャスもめえしてよかったもんの。オンラインのさ大変なことだってお前。まあ好き嫌いありますからね。それは全然いい。